俺をここに連れてきてくれて、本気でプロになりたい奴らの凄みを見てはっきりそう思った。こいつらとちゃんとサッカーがして、変わりたくてここにいるんだろう。サッカーは一人では何もできない。だからこそあんなにも楽しい。なんだこの感覚、なんかが繋がりそうな。面白い。ありえない上達度だ。異様な能力を感じる。全部あの子がコントロールした。選手の未来の動きを予測できています。お前は今、俺は今サッカーを学んでいるんだ。すまないアシト、今後一切お前をフォワードでは起用しない。戦力にならないと分かってるものを置いておけない。嫌だ、俺は世界一のフォワードになりたくてここに来たんだ。まだ続けんのサッカー。まさかお前まで受かってるとはな。そんな目をするな、たかがサッカーじゃないか。アシトよね、何かあった？このやり方でよかったのか。あいつの強さは反骨心にある。今回ばかりは分からんよ。どうやったらこんな風になれる。やってやる、やるしかねえ。忘れるな、お前らに与えられたポジションはお前らだけのもんだ。